度合わせ損なう以前の問題ですから、はい、雑に、ね、シングルハンドで取りに行くということが、まあ、いいのか悪いのかって話で言えば、グローブに触らないような打球処理ってちょっとありえないので、やっぱ集中力が足りないですよね。バッター3番の糸井です。昨日は DH でしたが、今日はライトの守り、ライトへ大きな打球が上がりました。もうライト見上げてどこまで飛んだかというあたり、糸井のツーランが出ました。1回の表、オリックスバファローズが2点を先制です。糸井の第14号のツーランホームランです。ここ最近また状態バッティング上がってきている、そして、まあ、守備にもついてだいぶ体も良くなってきた感じでしょうか。糸井大きなツーランホームラン。1回の表オリックスが2点を先制です。早くも西に大きなプレゼントになりました。オリックスの糸井です。この10日ぐらいでも4本目のホームランです。今の投球はどう見ましたか。いや、もう 1,2,3 で思い切り来られたので、これもしょうがないですね、そして中島も初球から来ます。これはキャッチャー追いかけます。ファースト福浦も行きましたが、最後は田村、2アウトに変わりました。5番ファースト、もう一度、甘いボールでした。これはよく言われる初期の入り方みたいな。いや、もう決め打ちですよね。糸井サイドからするともう一か八かで力いっぱいということですから、ただそのボールそのものはもちろんね、打たれてるので甘いところに行ってますけども、やっぱ初球ストライク取りたいっていうのはこれもピッチャーみんな思ってることなので、